語る女装家です。今回のニュースはこちら。パンサー向井聡が伊集院光の TBS ラジオの後番組 MC やります。同局も発表、タイトルは未定。スポニチアネックスより。お笑いトリオパンサー向井聡36歳がパーソナリティを務める25日放送の CBC ラジオ中森向井の喋り方で、3月いっぱいで番組を終了するタレントの伊集院光54歳がパーソナリティを務める TBS ラジオ伊集院光とラジオとの公認番組を務めることを報告したということで、まあ伊集院さんのね、とラジオとが終わるのは残念ではありますが、向井さんは何回かラジオを聞いたりしたことがあるんですが、かなり上手なんですよね。ゲストで出るのも自分の扱われ方というか存在は分かってるし、ゲストを迎える場合でも喋りすぎず喋らせすぎず、ちゃんとゲストに興味を持ってリアクションもしっかり取りつつということで、結構後番組も楽しみといえば楽しみです。ただこの朝番組は生で聞いたことはほぼなくて、後から聞いてるので、そこまでして聞きたい番組になるかはちょっと未知数です。でこの伊集院さんの番組が終わるというのは、ある意味ちょっと肩の荷が下りたというか、まあすごい伊集院さんのラジオが好きで楽しく聞いてるんですけども、一部分聞かなきゃいけないみたいな脅迫観念にとらわれてるような部分もありまして、月曜から木曜2時間半の番組がなくなるというのは、ある種ラジオ大好きな私としては逆に嬉しいというか、そういう部分もあります。まあ何しろ1日の時間っていうのは誰しも24時間しかないですからね。あとは伊集院さんといえば、円楽さんがね、脳梗塞というのが今日ニュースで出て、二人会とかの方もどうなるのかちょっと不安ではありますね。この前見に行けなかったんでね、見に行ける機会があれば見に行きたいと思っているところです。あと伊集院さんがパワハラ報道に端を発して、番組を卒業したとまあ推測されるわけですが、そこに関しては、ヤフコメはみんな好意的というか、伊集院さんに同情的ではありますね。まあ実際こう TBS のどんどんこう変わっていく様を見ると、そうなんだろうなという気はしますね。良くも悪くも TBS が向かう方向に伊集院さんはそんなに大きくはいないのかなという気もしますね。チャンネル登録お願いします。ではまた次のニュースで。